しちゃった。はい、もしもし、中尾ですが。もしもし、お父ちゃん。ひろしか？そうや、ひろしやで。どないしたんや？まだ、ちょっと声がおかしないか？ああ、ちょっと、風邪、長引いてしもてな。そうなんか。気ぃつけな、あかんやないか。んで、今日はどないしたんや？それがな、お父ちゃん、えらいことになってしもたんや。ええー、なんやって？いや、お父ちゃん、俺、まだ何も言うてへんから。さすがヒロシ、あが息子だけあって、ナイスツッコミじゃな。って、こんなこと言うてる場合ちゃうねん。えらいことになってしもたんや。どないしたんや。実は、カクカクしかじかで。まるまる、うまうま。というわけじゃな。会社のお金をちょっと使うてしもてな。それがバレて会社をクビになるかもしれへんねん。なんやてパート2。アホやなお前。なんでそんなことしたんや。ちょっと、いろいろあってな。あ、でもな、今日中に使うたお金返したら、クビには並んで済むねん。そうなんか。そやけど、どうしてもお金が足らへんねん。お父ちゃん、助けてくれへんか？いくら足らんのや？何ここまで来て渋っとんねん。遠慮せんで。お父ちゃんに言うてみ。200万。200万。お前は、そんな大金使うて、何しよう思ったんや。しかも会社のお金で、なんでそんなこと、やってしもたんや。ごめんな、お父ちゃん。無理やんな。ちょっとどっかでお金借りてきて返すわ。ああ、もう、そないなことしたら、もっと大変なことになるやろ。ちょっと落ち着け。ああ、わかった。お父ちゃんが、なんとかしたる。ほんまか？お父ちゃん、おきに。おきにな。ほな、お父ちゃん。俺は俺で、銀行に行ってくるさかい。ちょっとお父ちゃんのところには行かれへんから、会社の先輩に行ってもらうし、よろしく頼むわ。11時ぐらいでも行ける？11時やな。よっしゃ、わかった。ほな、ひろし、気ぃつけや。もうこんなことしたらあかんで。うん。大きいことを言うてしもたけど、どないしよう。200万。大金やな。でも、わしがお金工面できんかったら、ひろしは会社をクビになってしまうし、できることはしたらなな。そうと決まれば、善は急げじゃ。時間もないし、はよ銀行いからな。頑張るんじゃ梅蔵。ファイ！おお！お困りのようですね。おお！夢丸くん。いえ、違います。僕の名前は、
中央区を守るヒーロー。よいしょ。もうちょっと。中央区を守るヒーロー、夢丸くん仮面。すまんが夢丸くん仮面。わしは今、ちょっと急いでおってな。後にしてくれるか？で、梅蔵さん、そんなに急いでどうしたんですか？実はの、カクカクしかじかで。まるまるうまうま、なんですね。ところで梅蔵さん、何日か前に、ひろしさんから電話番号が変わった、と、電話がかかってきていませんでしたか？いやいや、夢丸くん仮面、なぜそれを？ああ、電話か。やっかいしあった。もしもし、中尾ですが。もしもし、お父ちゃん。俺やけど。ヒロシか？せや、ヒロシやで。どないしたんや。ちょっと、声がおかしないか？ああ、ちょっと風邪ひいてしもてな。そうなんか。気ぃつけな、あかんで。で、今日はどないしたんや。あ、ちょっと携帯変えてな。番号変わったから言うとこう思って。おー、そうなんか。ちょっと待ってや。メモするさかいな。よっしゃ。ええで。よっしゃよっしゃ。うんうん。もう前の番号は使えへんから、かけんとってな。ということがあったんじゃ。なるほど。わかりました。梅蔵さん、それは本当に、ひろしさんからの電話ですか？え？一度、ひろしさんの前の電話番号にかけて、確認してもらってもよろしいですか？もしもし？ああ、ひろし。忙しい時に、堪忍な。いや、かまへんよ。今ちょうど仕事、人段落したとこやね。そんで、どないしたん？仕事、お前、大丈夫なんか？は？さっき、電話してきたやろ？会社のお金、使うてしもて、もう会社、クビになる言うて。はぁ？俺、仕事中やし、お父ちゃんに電話なんかしてへんで。どういうこっちゃ。梅蔵さん、危なかったですね。これは特殊詐欺の手口の一つ、オレオレ詐欺。犯人は息子や娘、孫を語り、今のように電話をかけてきます。そしてまず電話番号が変わったので登録し直してほしいと伝えてきます。後日その電話番号からかけてきた犯人が、会社のお金を無断で使った、不倫相手を妊娠させた、などと電話の相手の不安を煽り、金銭を要求されていることを訴えてきます。しかし、今日中に支払えば会社をクビにならない、裁判にならない、などと言って安心させ、金銭を要求してくるのです。そして、会社の先輩、後輩、同僚、友人などを向かわせるので、お金を用意してきてほしいと伝え、その人物になりきった犯人が、お金を受け取りに来るというものです。知らない電話番号や、息子、娘、孫を名乗る人物からの、お金を要求する電話には、慌てず、一
旦深呼吸。皆さんも一緒に深呼吸。電話を切って。電話を切って。相談しよう。家族や警察、周りの人に。相談しよう。家族や警察、周りの人に。合言葉も効果的。日頃から家族で話し合っておきましょう。ルッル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 ッルッルッルッ。もしもし、お父ちゃん、俺やけど。お前は誰じゃ？俺やって、ほら、息子の。問題です。じゃじゃじゃん。わしの大好物は、え？なんじゃ？たこ焼き。外れじゃ。出直してまいれ。このように家族間でしかわからない質問を用意するのもいいですね。令和元年中に大阪府で発生したオレオレ詐欺の件数は443件。前年平成30年の発生件数1014件に比べると減少傾向にあるものの、まだまだ多く発生しているのが現状です。家族を名乗る電話からの金銭の要求を受けたときは、すぐに対応しないこと。慌てず、一旦電話を切って、家族や周りの人、警察に相談しましょう。また、知らない電話番号からの着信は受けない。家族間で合言葉などを決めておく。そして、自動着信拒否機能や、自動録音通話機能がついた電話や、留守番電話機能を活用することも効果的です。みんなで安全安心な街、中央区を目指しましょう。